も弱いし、ストレスにも弱いと思ってるにゃ。ただ、そんな自分もいいかなーって思ってるにゃんね。メンタルやストレスに弱いイコール悪いと思ってないにゃん。メンタルやストレスが強い人って強いっていうより、その痛みに気がつかないっていう場合もあると思ってて、そのまま気がつかないで無理してたら、ある日、と突然折れちゃうなんてことも聞いたりするからさ、僕みたいにワンワンギャーギャー言ってると、すぐ自分をよちよちって慰めざるを得ないから、結果的に大きな傷を負わない的な